今回はチャーシューとラーメンの醤油ダレの作り方を紹介します。チャーシューはバラ肉を使っていますが、油が少ないの方がいい方は肩ロースでもいいです。バラ肉の方が油が多いので、醤油ダレにたっぷりの油が溶け込んで甘みが増します。肉質も油が多めなので柔らかいです。肩ロースの場合は油が少し少ない分、醤油ダレは少しさっぱりしています。肉質は多めなので食べ応えがあって美味しいです。お好みで選んでみてください。鍋にバラ肉を入れ、醤油を肉が浸かるくらいまで入れます。いつもは目分量ですが、だいたい肉が2キロで醤油が2リットルくらいの量です。あとは砂糖を一つかみに塩を少々、味の素を軽く入れ、紹興酒を香り付けに入れ、ザラメも一つかみくらい入れます。香味野菜を炒めます。セロリの葉は焦げやすいので、そのまま鍋に入れて、玉ねぎ、人参、ネギ、生姜、セロリを炒め香りを出します。よく炒まったらチャーシューの鍋に入れ一緒に煮ます。チャーシューの出来立ては旨味が強く、トロトロで美味しいですが、味が濃いです。1日寝かせると味がまとまって、味もちょうど良くなり美味しいです。醤油ダレも一晩寝かせることで味がまとまって美味しくなります。チャーシューと醤油ダレが一度にでき、相乗効果で旨味が増します。醤油ダレはラーメン以外にもチャーハンや炒め物などに使うと美味しくなります。
次回は基本の鶏ガラスープを紹介します。その次にチャーシュー麺の動画をアップしたいと思っています。それではまた次回よろしくお願いします。